エリアの制圧は私に任せて。ごめん、ちょっとトイレいい。いいよ、ニコさんに買ってもらおうかな。あ、まニコラさんに買ってもらおうかな。ねえ、ヒョン君さ、はい、あの岩下もだけどさ、九州地方でさ、正月にさ、なんか金をばらまいて子供たちがその金を取るっていう、なんか、え、それ正月じゃなくて、あ、新築できた時でしょ。あ、やっぱ、いやでも、え、いなんかありますよね、あの下り。うちは正月でしょ。はい、なんかうちは正月やるんですけど、九州の佐賀の。正月なんだ。うちは新築っすね。へぇー。新築できたら、もう子供たちがブワーって行って、マジで500円とか入ってんすよ。そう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 。それ集めて駄菓子屋行って、合流する。あの、なんか、郵送の遊びみたいな、なんか。あ、なかったの、ぴょんくんは。やっぱ違う。いや、うち毎晩やってます。毎晩やってんかい。だからか、車買えんの。あれ、貯めた500円で買ってたんだ。なるほど。あれの宇宙版をやりたいっつって前、ザー社長が言ったでしょ。違う。あれを根元にやってるわけじゃないです。別に。あ、西さんの地域でもありました？いや、俺の地域やってはないけど、こち亀で見たことある。あー、なるほどね。それなんか新築建てて、確かその家が、なんか丈夫かなんかになるのかな。なんか、まあなんか験担ぎみたいな感じになるから配ってるお菓子とか。へえ。見ては見たことないですね。あ、マジ？俺2、3回かな。でも見たな。へえ。急いで行かないな、その場所。いや、マジで。その下りね。シンプル、やっぱ高校生とかもめっちゃ来るし。いや、そうだよね。うん、金になるっつって。だからさ、俺この前さ、はい、2日3日前ぐらいにさ、配信でさ、はい、俺の実家を見に行くみたいな配信をしたのよ、 Google マップで。ビューで。うん、うん。よくやんな。俺青森だけどさ、はい、まあ自称田舎出身だったんだけど、はい、俺都会だったらしいから。都会育ちだったらしいから俺。いや出たよそれ。青森ってでも都会あるんすか。いやって言うじゃん、って言うじゃん。はい、いやでも配信してたら、いやもうこれ都会だよやっぱこれ。俺はもうシティボーイっていうことで。俺はまだ自称ですよ。俺たち認めてないですから。確かに。まだそれは自称です。今度ちょっと岩下と小池の実家行く配信しよう。いいですよ、いいですよ。いやもういいけど、僕でも一回沖縄に住んでた頃の実家は Google Earth で見せましたけど、あの刑務所って言われました。刑務所。団地だったんですけど、確かに俺なんか刑務所にしか見えなくて。刑務所じゃんこいつ。言ってもうちも田んぼばっかりだからな、田舎だよな。いやてかあんま実家の家と住所知られたくねえわ普通に。俺さ、そう自営業だからさ、もうタウンマークが出ちゃう。いやそうです、はいはいはい、住所とか電話番号とかバッチリ載っちゃってるから関係ないんだよ。普通のね、一般のご家庭はもしかしたらなんか弊があるかもしれない。ないよ。ないですよね。行かないだろ実家に。そうですよ。前の板橋住んでた頃、お前の家違った頃、俺住所言ってたからな、自分で。何にもなかったな。すっげえ怒られたけど、吉本の人。まあね、多分おかしいんですかって言われた。でも今までの発言とか全部、なんか、ちゃんと解読したら家特定できそうっすよね。いや、できる、余裕でできる。だって言いました、自分の最寄り、俺ツイッターに上げててめっちゃ心配になってラッキーしたもん。そう、最寄りツイッターに上げちゃって、で、ホットモットと吉野家あるんだよなーって言ってるから。大体わかるよ。大体わかる。大体ここら辺だろうな、みたいな。いや、そうなんかツイッターは誤爆というか、ね、なんか、僕なんかライブとかイベントごととか行くときに、その、経路をスクショするんですよ。Google マップで調べて、あとあとまた検索しないで済むように、うん、それがなんかポケットの中でツイッターでなんか更新されてて、うん、それでバレました、ね、ツイートしちゃってたんだよね、うん、あ、こいつやってんなと思ったんだよね俺、うん、ライブの日わざとでしょ。どんだけ自己顕示欲高いんすか。家知られたいって。やべ、ニコラさんのトイレ待ってたら俺もトイレしたくなってきちゃって。ニコラさんのトイレめっちゃ長い。いや、うんこじゃねえかよこれ。これうんこですね。うわ、言ってほしかったですね。しかもこれ携帯見ながらのうんこじゃないか。あ、出た。ニコさん、あの武器買ってもらっていいですか、バンダル。はい。
サンキュー。あ、え、ニカさん、うんこだった。いや恥ずかしいから言いたくないよ。いやアイドルかよ。アイドルかよ。小学生。ニカさん、お、あの、タイマー消しますね。はい。はい。ごめんなさい、もううんこだってなっちゃってましたね。いや、言うなよ。